このテスト本当難しい。うん、そういうこと？コンタンは分かってますよ。ああ、気づかれてる。全然記憶にないです。ありきたりな言い訳。うわ、怒ってるよ。規則は分かってるわよね。早くしないと。新しいマニキュアが役に立った。これなら気づかれないはず。こんにちは。知らないふりは聞かないわよ、お嬢ちゃん。何を見てるんですか？ただの筆箱です。そうかしら。ペンはたくさんないとと思って。監視してますよ。こちらは何してるのかしら？ああ、ずっとそこにいました。ところで、素晴らしいテストですね。難しいです。あら、それはありがとう。よかった。予想外だったけど。なぜみんなナオミみたいになれないのかしら。彼女はとてもいい生徒ね。見つかると思ってた。どうでもいいよ。はあ、やっと家着いた。疲れた。ちょっと待って。宿題だって？嘘でしょ？もうさっさと終わらせちゃおう。時間かからないといいんだけど。他にもやることあるからね。ああ最悪。つまんない。目を開けてられないよ。痛い。頭打った。あれ、何が起きたの？こんな宿題全部あんたのせいよ。宿題なんかやめて楽しんでやるわ。ゲームの時間ね。やった、この方が楽しい。いけいけいけ、集中して。ここは難関だよ。おっと、危なかった。やってやる、勝つぞ。待った、今の何？空耳でしょ。いい感じだ。もうどんどん行くよ。あー、危ない。ふー、やった。白熱してるね。やあベティ、何してるんだ？いた！私の繊細な頭を。なんてことするんだ？ごめん、でもキーボードが壊れちゃったんだもん。壊れた？ちょっと待て、宿題があるのか？うん、でももう打てないし。直し方なら知ってる、任せろ。まず模型型粘土を準備して。茶色の粘土から始めよう。ガラス板で押しつぶすんだ。違う色でも同じようにする。完璧だ、必要なものが揃った。いよいよ組み立てだ。これを一番下に置いて、それから残りを積み重ねる。そうしたらキーボードの代わりに置く。あの、お父さん？ふんふん。なんだ？宿題続けて。さあ。おお、これはまたキャッチーな曲だな。お願いだから歌わないで。集中できない。もう。まさか嘘でしょ？ケビンって本当素敵。何をしてるの？彼最高じゃない。一日中見てても飽きないよ。わあ、これ見て。やばい、授業が始まる。おはよう、テストの時間よ。あ、先生。どうしたのベッティ？ナオミが携帯で男の子を見てます。ナオミ、携帯を置きなさい。はい、授業に集中。でもケビンですよ。そんなのひどいわ。このオタクが。いい子でしょ。大丈夫です先生、私が監視してるんで。いつも頼りにしてるわベッティ。さて、どこまで話しましたっけ？信じらんない、オタク娘。うん、一瞬だけ見たい。無理なこと考えない方がいいよ。でも今頃彼鍛えてるところだろうし、見たくてしょうがない。ケビンを見なくちゃなのに。我慢できないよ。やめておきなさい。ちょっと覗くだけ。待って、いいこと思いついた。これならいける。さっと自撮りするよ。携帯を置いたら、自撮りした写真を印刷する。それを切り取って携帯に貼り付けるよ。いい感じ、見てごらんベティ。それもダメだよ先生、緊急事態です。今度は何？何が問題なのかしら？見てください、わからないですか？携帯ですよ、ほらすぐそこ。見てください。時間の無駄は許しませんよベッティ。でも、はあ、今回はあなたの勝ちよナオミ。でもまだ終わってないからね。静かに、ケビンが踊ってるから見てもいい？ダメ。そして X=5 と。うわ、もうお昼？食べよう。そうしよう。うん、この時間を楽しみにしてたんだ。このチョコレートエッグ大好きなんだよね。美味しいし、食べた後も驚きがあるからね。わあ、おやつ忘れちゃった。でも大丈夫、こうすればいいの。
よっと。あ、うん、おいしい。これで充電完了。あれ、私のチョコはここに置いたのに。どうしたの？嘘でしょ、まさか。卵泥棒、こういう子だった。いつも盗んで食べちゃう。ちょっと待って、いい考えがある。すぐに戻るから。どうぞ、チョコレート忘れないでね。まず卵を準備して、ストローと接着剤もね。殻に接着剤を塗って、こんな感じに。それからストローをつける。さて、固まるのを待とう。まだやることがあるよ。溶かしたチョコレートに卵を浸すの。うん、おいしそう。それからホイルで包む。本物みたいだね。端を折り返して、ナオミに疑われないようにね。準備できた。あげたいものがあるの。これとっても好きみたいだから。ありがとう。これいくらでも食べられちゃう。どうぞ。あ、うん、気持ち悪い。やった、これでわかったでしょ。生卵だ、やばい。なんてことするの。次からは自分でお菓子持ってくることね。ひどい。何とでも言って。芸術とは人間の魂の叫びなのです。何を言ってるんだろう。すみません、遅れました。相変わらず遅いわね、ナオミ。とにかく今日は面白いことをしましょう。母なる自然について考えるわよ。小さな可愛い動物、リスを描いてください。愛らしいふわふわの尻尾も忘れないで。よし、それならできそう。そんなに難しくないはず。その息よ、ベッティ。おっと、電話だわ。もしもし、あ、ヤッホー。作業進めてね。順調だわ。可愛い絵を描くのが大好きなの。あ、まあやってて。私はもっと大事なことがあるから。お化粧とかね。だからいつも落第するんだよ。え、私はアーティストだよ。私自身が傑作だもん。なんて謙虚さ。私はリスを仕上げるからね。この口紅いい感じ。あ、先生が戻ってきた。彼が私をデートに誘いたいって。嘘。みんな、あと5分よ。あの、トイレに行きたいんですが。漏れそうで。あ、行ってきなさい、ベッティ。やっぱりそうだ、3本は飲むんじゃなかった。私も急がないと。リスを描くには、あ、思ったより難しいな。こうしたらきっと。あ、ひどい。どうしよう。ちょっと待って、ベティの絵があるじゃない。すごい、なかなかの出来だ。絵の才能があるんだね。まずは絵の上にラップを敷くよ。しっかり貼ってシワのないようにね。これでリスの上をなぞれる。ラップに直接描いていくよ。ただ線に沿っていけばいいの。とっても簡単。なんで今まで思いつかなかったんだろう。次は足だ。そして目、もうすぐ完成。できた、すごい。ラップを取って、それを裏返して紙の上に置いたら、インクを紙に移すよ。綿棒で押していけばできちゃう。これでラップを外したら、リスが紙に転写した。あの、先生、どうですか？ちょっと見せて。じゃじゃーん。気に入ってもらえました？ふぅ、危なかった。何が起きてるの？嘘、ありえない。素晴らしいわ、ナオミ。褒めすぎですよ。でも、私が描いた絵にそっくりなんですけど、理解できません。どういうこと？ベティ、ナオミの真似をした？違います、逆ですよ。なんとも不思議なことが起こるものね。本当に怒ってるんだから。ふん、何を描いてるんだい？何かが足りないな。私の作品に何するの？魚なんていらないのに。ダメだ、必要だ。もうやめて。やったな、仕返しだ。信じられない、それピンク。緑だ、グリンチにしてやる。本当に最悪。もうさせない。二人とも何してるのか。こうなったらチャレンジしなさい。はい、入って。やだ、今すぐ逃げなきゃ。入っちゃった。みんな、テストの時間よ。カンニングシートを全部出しなさい。ちょうだい。
隠しても無駄。しょうがない。はい、先生がこっちに来ちゃう。あ、そうだ、いいこと考えた。カンニングシートを隠そう。ピアスを使ってここを開けたら、小さくしたカンニングシートを入れるの。小さく折りたたんでね。あとはスマホに入れて隠すだけ。よし、テストを終わらせよう。それはスマホ？ちょっと貸して。問題なさそうね。はい、どうぞ。いなくなった。カンニングシートを取り出そう。私って天才。これで簡単に問題を解けちゃう。やった。それじゃ試験の時間です。勉強してたらいいんだけど。絶対赤点だ。あ、これはわかる。これはやばい。全部適当に答えるか。何もないよりいいよね。うん、これはわかんない。完全に助けがいるわ。ちょっと、あの、違うんです。もらっときます。ちょっと予想外の展開。プラン B の出番だね。やばい、先生こっち来る。隠さなきゃ。うん、ちゃんと全部見てますからね。そう、これは見逃したじゃん。急がなきゃ。やばい、見れない。他を探さなきゃ。目で目で答えお願いします。よし。あの子冗談でしょ。またカンニング。それは分かった。よし、次はね、45。あ、どうも、お会いできて光栄です。よこしなさい。もう、ナオミ、あなたは何をしてるの。ジャレット、声どうしたの。あれはジャレットじゃない。私を騙せないわよ、ナオミ。カンニングのやり方は分かってるの。もしもし。もう手ごわすぎ。どうしよう。分かった、指が足りない。足ちゃんと洗わなきゃ。なんだっけ。今度は何をしてるの。ナオミ、計算しようとしてるんですけど。よし、終わった。楽しかったわ。どうぞ先生。わあ、早かったわね。ねえ兄、助けてよ。もちろんよ。これを見て。まずは2でかけるの。こんな感じに。で、小数点を書くのよ。それだけ。わあ、すごい。ありがとう。もっと前からやっとけよかった。終わり、テスト提出しよう。どれ見せなさい。え、あら、本当に A じゃないの。頭はいいのよ。絵のアイデアがあるけど描き方がわからないなんて人はいませんか。普通のアイデアを芸術作品に変えるためのちょっとしたコツがあります。クリエイティビティを発揮しましょう。これ全然わかんないわ。あ、ちょっと見ないでよ。あ、どうしよう。誰にしようかな。隠れてないでこっちに来なさい。マジで？やりたかったのに。よし、この科学式通りにやってもらおう。これから始めて。ほら、早く始めて。あ、では、じゃあちゃんと終わらせるんだぞ。できるわけないじゃん。ねえ、ほら、試験管よ。違うわ、別のだって。え、この赤いやつ？もう、違うって、それよ。え、これのこと？よし、わかったわ。すんごいことになるわ。この2つを混ぜるのよね。うわ、なんで爆発。引っかかったわ。え、やばい、机に穴が開いちゃった。これだったら絶対にバレちゃうわ。もう許せない。どうしよう、退学になるかも。あ、 3D ペンだ。これで修理しよう。同じ色でよかった。まずは穴の上に長い糸をかけて、その上に交差させて、先生が戻る前に終わらせなきゃ。
もしかしたらバレずに済むかも。あともうちょっとで終わるわ。よし、穴が塞がった。この上にフラスコを置いてと。うまくごまかさなきゃ。ああ、まだいたのか。ほら、席に戻って。ふう。魔法の生き物が暮らしてる場所があるって知ってた？見てみたいと思わない？本物のユニコーン。そら、青いかな。読んでみよう。色が素敵、角も綺麗。え、なに？わー、あれ、ここはどこ？それにこの服、ピンク大好き。青は私のお気に入り。マジション見て。ハロー、キラキラしてるでしょ。楽しいチャレンジを用意したわ。準備はいい？もちろん。お絵かきチャレンジスタート。にゃー、やったー、猫かわいい。二人とも絵を描くのよ、覚えてる？虎猫にしようかな。動かないでね。大丈夫かな。これ使える。正確に描かないと。違う。じゃあこれは毛を少々。ゴーグルをかけててよかった。計算によると、やっぱり。アニー、何してるのかな。結果は私の思ってる通りかな。科学の時間はおしまい。芸術作品に取り掛かるわよ。もう時間切れ。二人とも絵を見せて。恥ずかしがらないで。マーディソン、素敵ね。すごく上手。どうやって描くのか見せてあげる。まずキャットって描くの。そこから猫を描いて、色を塗るのがおすすめよ。顔も忘れないで。縞模様を描いたら完成。なんか似てるわね。よし、誰もいない。おやつの時間。おお、チョコちょうだい。もうしょうがないな。ちょっと全部食べるかな。一口も食べてない。うん、口寂しい。あ、ガムがあるんだ。取っておいてよかった。あ、ガム。冗談じゃない、やめてよ。なんでいつも取られるのよ。イライラするわ。わかった、自然に。怪しまれてないよね。パパッとね。ポテチの匂い。食べなければ。うん、静かに音を立てずに。なんでもないか。いけいけ。ちょっと返しなさいよ。空っぽ。もう、ちょっと待てよ。いい考えがある。まずはこれを半分に切る。で、可愛い紙で覆う。いい感じ。半分をおやつでいっぱいにするの。蓋を中に入れたら、鉛筆を上に置くのよ。ペンケースみたいに見えるでしょ。秘密が隠れたペンケース。よし、いける。紙を上げたらお菓子が出てくるの。誰にもバレないわ。もしもし。って、ただの鉛筆じゃん。グミの音がしたのに。うん、危なかった。でも大成功。
で、バンバンって言ったら起きたのよ。ゴーラ、無駄話はしない。すみません、最後の警告ですよ。ねえ兄、携帯使おうよ。いい考え、おしゃべりじゃないもんね。携帯はダメって言ってないし。超ウケる。ゴーラ、またろくでもないことを。携帯禁止、没収。ひどい。どうすればいいんだろう。すっごい暇。そうだ、これ使えばいいんだ。付箋があればできる。小さい四角に切るでしょ。そこに吹き出しのシールを貼る。次に携帯ケースに貼ってアプリみたいに見せるんだ。大きめの付箋を携帯ケースと同じ形に切る。フォンケースにこれを貼ってメッセージを書くの。携帯みたいでしょ。ねえナオミ、これ。うわー、すごい。返事しなきゃ。これでおしゃべりできるね。携帯なんていらないよね。皆さん、何してるの？あの、メモってるだけです。あら、それならその調子で教科書の10ページを見てください。写真撮らなきゃ。兄、これ見て。いやー、ウッケる。後で投稿しよ。それじゃあこの式は競争で解いてもらうわ。勝つのは私よ。どうかな。3、5。なーに、ガリガリ解いちゃって。あれ、競争は。まあいいや、それなら勝つのは私。この子爪のお手入れしてる。バッカじゃないの。そろそろ真面目に。コーヒー、どっから持ってきたんだ。しかもチョコレート。お昼はさっき食べたけど。ま、私はこのままサラサラっと。できました。は？なんで？どういうこと？まだ式解けてないのに。努力が勝つとは限らない。賢くないと。最初の数を上に書いて、次の数を縦に書く。3×7 は21。それを三角の中に書き入れる。お次は 7×1。 これは簡単、7。これを真ん中に。最後は 4×7。 28が答えだから最後の箱に。最初の桁は2。次は三角を足す。答えは1。お次の箱、7たす2は9。ここに書いて最後は8。答えは2198。楽勝。あ、寝てた。消さなきゃ。先生だ。何でもないですよと。待ちなさい。そんなにお絵かきが好きならこの式を答えてくれる？わかるかな。ケイト、助けて。私、知らないわよ。やっぱりね、見せてあげるわよ。指を使うの、この書いた指をね。6、7、8、9、10。7はどこ？ここね。そして8はここ。それ以下の数字にも色をつけたら、指は合計5本。つまりここは5。さて、何本の指が残ってるかしら。3本と2本ね。この2つをかけたら6だから、56が答え。わお、指ってすごいのね。ふふ、まあ教師ですので。さあ座って。このマーカー使おうと。よし、字を書くわよ。あー、ケビンの髪型かっこいい。てか彼イケてるよね。かわいいし毎日見てられる。わあ、妄想してた。
やっぱケビンの名前とハートめっちゃ書いてた。まあでも消せばいいか。落ちないんだけど、消えないんだけど、使うマーカー間違えた。あ、水があれば。水を口に含んでいくぞ。これでゴシゴシやってやる。消えろ消えろ消えろ。ダメだ、うまくいかない。どうすればいいの。みんなに見られたら生きていけない。あら、何かしら。落ちないんです。大丈夫よ、この時のためのライフハック。使うのはホワイトボード用マーカー。油性マーカーの上から塗りつぶして、全部の線をしっかりとね。さあ見てるかしら。そしたら消すわよ。ほら一緒に落ちる。磨く必要もないわ。ほらもうケビンって書いてないでしょ。うわーよかった。あ、どうしよう、ケビンが来たわ。うー危なかった。大丈夫、お口チャックしてるわ。うん、全然計算合わない。ああすればいいかな。いや、それもダメだ。今日は最悪だよ。落ち着いて、もう一度計算。いや、ダメ、もう無理。私、頭悪すぎる。おいおい、紙の無駄遣い。彼はなんでこれが解けるの？手伝ってもらおうかな。俺が？なんだよ、頭悪すぎ。いや、ないわ。意地悪されるに決まってる。なんか暑くなってきたし、暑くない？うん、どうかした？いや、なんでも。もうテスト終わりかけ。もういい、手伝ってもらおう。手伝い？もちろんだともさ。ほら、やり方教えるよ。1の位を四角で囲んで掛け算する。10の位でも同じように。そしたら10の位同士を足して、それを真ん中に。これで答えが出た。ほらね。ありがとう。あなた頭も性格もいいのね。これでテストが解ける。はい、それじゃあ静かにしてテストに出ますよ。はい。その調子、マディソン。なんか言った？ゲームに集中しすぎてた。うわ、マディソン上手だわ。でしょ、よく言われる。いくぞ。全然勝てない、でもやるっきゃない。誰か質問に答えられる人は誰か。いい問題です、先生。それはどうも変な反応だったな。ふふん、楽しすぎ。いっけ、負けてばっかじゃ。何かおかしいぞ。もちろんそうだと思って、俺にそっくりのマネキン。よし、まだ書いてるわね。続けよ。やはりそうか。待って、やった、勝った。もうあと少しだったのに。いった、あとが残るんじゃないか。うえ、キーここにあったんだ。直さなきゃゲーム閉じれないし、どうしよう。どうすれば。それはダメだよね。おいしそう。あ、いいこと考えた。粘土を使って小さいハンバーガー作っちゃおう。チーズはマストでしょ。バンズで挟んだらキーボードの上に乗せる。オッケー、大成功。早く自然にして。何があったっけ。待てよ、ゲームだ。そうだ、ゲームだ。ゲーム？大丈夫ですか？授業メモってるだけですよ。結構強く打ったみたいだな。すまなかった、続けなさい。やった、騙された。続けよ。はあ、宿題やってると首が痛くなる。でも終わらせなきゃ。
あー疲れたからちょっと寝ちゃおう。わかったわ。公式で計算すればいいんだわ。あの定理だわ。うわあ、頑張ってるわね。すごいじゃない。これを計算すれば。待てよ。よし、わかった。ああ、宿題がびちょびちょになっちゃった。うわ、宿題は大丈夫かな。ふう、夢でよかった。ねえ、宿題終わりそう？すごい目つき。怒ってるの？いや、アクシデントをどうにか防止しなきゃ。よし、3D ペンを使ってみるわ。コーヒーカップを逆さまにして、口の部分をペンでなぞりながら、一周させたらカップをどかして、次は内側を埋めるの。行ったり来たりするだけで簡単にできるわ。ちょっと曲がっても大丈夫。そのまま続ければ OK。 よし、これで完成。じゃん、蓋の出来上がり。次は上から波線を描いて蓋につなげるの。次は内側を埋めて、残りの部分にも波線を描いて内側を埋めるの。よし、完成。おー、完璧な蓋の出来上がり。うわ、蓋を作っちゃったの？外せばすぐ飲めるし、蓋をするのも簡単。はあ、これで心配しなくても大丈夫。濡れないで済みそう。ほら、こっちおいで。よし、始める準備はいい？歯磨きを炭酸にぶちゅーよ。何が起こるかしら。うわ、信じらんない。角度が大事ね。待った、何これ、なんでネイルが割れてんの。こりゃひどい。うへー。よし、落ち着け。私、こんな時のために爪やすり。あれ、なんだろう。規則です。化粧道具は禁止です。うわー、あんな怒られ方無理。今は我慢しよう。いや、そうだ、いいこと思いついた。ね、絶対うまくいく。爪やすりの上に定規を置いて、やすりにセンチの目盛りを書いて、最後までずっとね。よし、書けた。あとは数字じゃないと定規に見えないもんね。丁寧に書かないと。やった、うまくいったわ。これで爪のお手入れ。しかもこれ定規になるのよ。爪も宿題もきれいさっぱり。届かない、背が低いんだもん、しょうがないじゃん。ペンケースが背が小さいって最悪、何にも届かない。静かにしてくれる。よし、あ、行った、エーシー。ハロー、元気。わ、わお、背が高いね、やっほー。大好きなんだ、キスしてもいい？もうちょっと急いでくれない？ほら、ここなんだけど。メガホンを使おう。もうちょっと下に下がって。ウクレレで歌ったら気づいてもらえるかな。全然ダメだ。あ、そうだ、色鉛筆がある。よし、あは。ビーチサンダルも使うの。ストラップを外したらホットグルーを少しつけて色鉛筆を乗せるだけ。何本もね。下は埋まったから上にも一つつけて、あとは紐でループを作ったら完成。じゃじゃーん、厚底サンダル。早速履いてみよう。これでキスできる。え、嘘でしょ、まだやってる。ねえ、起きて。もういいや、まったく。うん、何、起きてるよ。あ、キスだね、行くよ。はあ、しょうがないな。よし、ここがいいな。本当に？木や自然がいっぱい。負けない。僕も
どうしようかな。うん、ちょっと見ないでよ。別にいいもん、こっちで書く。何がいいかな。あれだ、かわいい。デビット、見ないでよね。私が先。へんへん、勝つのはどっちかな。僕は丸を使って書く。つなげるように線を書いてね。いい感じでしょ。色を加えてもっと目立たせよう。楽しい色といえば黄色、この鳥にぴったり。次は緑、平和な色。目は青で決まり。線の周りは丁寧にしっかり塗ってね。あと少し。最後の仕上げ完成。まさに芸術作品。そう思わない？うん、満足。で、それは？手は本当に便利なの。ここに点と線を加える。鳥の顔見えてきた？大丈夫、すぐわかるよ。木の枝も加えて。かわいい足もね。あとは葉っぱ。自然って素敵。ほら、鳥が描けた。私って天才。そんなに見たいなら、ほら。おお。どっちもいい感じじゃない？先生に聞いてみる？うそ。先生大丈夫かな？ぐっすりだね。起きて。おお、終わったのかい？おお、ナイスジョブ。あと5分だけ。はあ、しょうがない。うわあ、リカって面白いな。あ、メッセージ。うわあ、ジーナの誕生日忘れてた。何か使えるものがあるはず。まずは箱、あとはプレゼント。うわあ、このリボン使えるな。こりゃあざになるぞ。さあ、クリエイティブに。うまくいってる。いい感じだ。でも中に何を入れれば？人形か。わあ、またお人形さん欲しかった。ダメだ、お花。いい考え。素敵ね。この鉢どこから来たの？うわあ、刺された。そりゃ危ない。これいけるかな。何の冗談よこれ。うう、考えろ。ああ、そうだ、日記帳だ。普通のノートの裏表紙を外して、縁にグルーをつける。ページの下側に沿って、次にピンクのリボンを用意。これをグルーにつけて、何本も何本も面になるように。次は緑のリボン、横に沿ってずらりとくっつけて、隙間ができないように、重ならないように。表紙を閉じたらリボンを上に返す。そこに緑のリボンを編み込んでいく。それぞれのリボンで繰り返して、格子模様を作る。再びノートを開いたら、今度は上にグルーを塗って、折り返したリボンを接着しよう。しっかりくっつけたら、またリボンの上に沿ってグルーを塗る。閉じるのは3つの辺だけ。ここは厚紙で隠しちゃおう。しっかりくっついたのを確認したら、手作り日記帳の出来上がり。ジーナ気に入ってくれるといいな。パーティーの準備ができたぞ。ね、プレゼントだよ。わあ、
わあ、紙だ。ありがとう。いやいや、そっちじゃなくてさ。そうだ。ありがとう、マット。最高。やったね。学校が大変なのはわかってるんだ。授業もだけど、毎日ある宿題。遊ぶ時間なんてないよね。だからこそ助けに来たんだ。学校で使えるちょっとした魔法を届けるよ。プリントがごちゃ混ぜ。困ったな。うわあ、おっぎゃあ、痛い、痛たたたた、もっとぐちゃぐちゃだ。もう怒った。なんとかしてやるわ。来なさい、ホッチキス。あれ、なんで針がないの？じゃあダメじゃん。待って、そうだわ、いいこと考えた。全部のプリントを整頓してカッターナイフを使うの。ここ2箇所に切り込みを入れて、切り込みから折り曲げて角を差し込む。ほら、ホッチキスなしで止められたわ。ほら、これで全部の整理整頓が完了。もう外れないしね。じゃ、授業行こうっと。制作に取り掛かる準備しなきゃ。たまに汚れちゃうけど。よし、アイディアをアートに変えるぞ。最初の一筆が一番大事。ここには青を足して。いい感じ。いや、全然ダメだ。ああ、もっと噛み合ってよかった。滑らかに。最初のよりひどい。集中して。嘘だろ。なんで鼻が描けないんだ。ああ、落ち着いて。深呼吸。僕ならできる。よし、今度こそゆっくりゆっくり。えいっ、あ、最悪。ちょっと待って、この形面白い。いいこと考えた。筆をいろんな方法で使うと個性的なデザインになるんだ。例えば花びらできたら、緑色で葉っぱと茎を描いて。いい感じになってきただろう。ゆっくり丁寧に描くのがポイント。2つをつなげても OK。 しっかりと間を埋めて。さすが自分。わあ、それ自分で描いたの？兄にあげる。僕もっと描きたいから。今度は全く違う方法でね。でもテーマは同じ。筆をこう動かせば葉っぱがリアルになるんだ。ゆっくり時間をかけてね。ついでに芝生も。パフィーペイントで楽しいテクスチャーが作れるんだ。風船でね。気持ちいい。あとはスタンプするだけ。個性的な花の出来上がり。ここもね、すごいでしょう。大成功。これどう？デイビッド、どうやって思いついたの？これ使ったんだよ。もう最悪、この項目大嫌い。公式なんて全然わからないし。ギブアップ、理解できない。わあ、何、ぬいぐるみだよ。一緒に遊ぼう。ごめんね、時間ないよ。宿題しないと。早く寝たい、疲れちゃった。わ、はあ、とにかく終わらせなきゃ。何？ここはどこ？
なんてこと。勉強中に寝ちゃった。どうしよう。あ、この風船いいでしょ。一緒に遊ばない。紐をつけたから飛んでいかないよ。これ使えるかも。風船とマーカーを使うの。式を書いたら空気を抜く。 OK、 小さくなった。テープをこの上に貼って風船をしっかり押さえながらテープを剥がす。あとは地面に貼るだけ。ちょうどいい。完璧。よし、テストを受ける時間だ。誰も気づくはずがない。私って天才だな。カンニングシートはないかな。もっと近くで見てみよう。懐中電灯を使ってね。こっち向いて口を大きく開けて。よし、大丈夫ね。おりこおりこ。ふう、危なかった。私が一番。次も楽しみ。ちょっと地味じゃない？チャレンジじゃないじゃん。今度は何を使おうかな。大きすぎる。違うな。これが完璧。かぼちゃはそんなに難しくないはず。オレンジ色の丸だからね。今度こそ勝たなきゃ。うん、使える。まずはこうやって線を描いて、次は茎。色も塗り忘れないでね。いろんな色合いを使うといいかも。完成。どう？あれ？起きて。おい、起きてよ。絵はできたの？寝ちゃった。何が起こったの？そうだった、パンプキン。時間切れか。これだけしか描けなかった。ほっぺについてるよ。嘘、本当だ。絵の具ね。似合う。やった。景品は何？かぼちゃのジュース、おいしくない？何かうずうずする。どうしてだろう。頭がかぼちゃになっちゃった。あ、来年のハロウィンはそれで決定ね。このゲーム嫌い。もう顔が元に戻ったみたい。あ、びっくりした。これはもう飲まない。そっちに置いておいて。うわ、マジで超退屈。あ、やっと来た。信じられない。あ、また遅刻。席に着いて。隣に来るわ。やばい。何これ、シェフハット。よう、元気してる。うん。ねえ、これ食べる？アイスクリームなんていらないよ。うわ、かっこいい。シャツに思いっきりシミができてる。うわ、どうしよう。このシミを見られたら結婚式が中止になっちゃう。絶対に逃げられるわ。運動選手だから足も速いし。全てが台無しになっちゃう。どうにか追いつかないと夢がなくなっちゃう。いやー、やばい。そうなるわけにはいかないわ。どうにかごまかせないかしら。うん、 3D ペンだったらどうにかなるかも。三角形を描いてから内側を埋めて下までやって。よし、次は斜め。そしたら交差させて。よし、ピンク色。内側を埋めて前後に動かして。かわいい色。よし、細かい曲線を加えたらまた色を変えてチョコの輪郭を描いてっと。また中身を埋めなきゃ。よし、チョコっぽくなってきたわ。うわ、おいしそう。スプリンクルを加えて。これで完成。うわ、うまくいったわ。シミを隠してと。気に入ってくれるかな。
うわ、さらに可愛くなってる。やあそのブローチ可愛いじゃん。遅刻しちゃう、時間がない。危なかった。これを通り抜けなきゃいけないの？でも負けられないわ。鐘が鳴る前に席に着くんだから、スポーツもできて勉強もできちゃうの。行くわよ。いけ、避けなさい。おお、ねえ、危ない。あの本読んだ。間に合うわ。もう私を止められない。もうちょっと。あれ、授業が始ま…え、避けて、止まれない。これはやばい。どうしよう。いった、大打撃。メガネがない。どこ行った？全部ぼやける。誰かいる？ああ、メガネがないと。これで探せるかも。マッチにグルーをつけて乾くまで待つの。完璧。これでマッチを使えるわ。燃えたらグルーが柔らかくなるの。そしたらメガネのここにつける。これで頑丈にくっつけられるよ。見た目よりもいい感じ。それよりも見える。あれ、今何時？遅刻だ。どきなさいよ。そっちこそ。この授業最悪、超退屈。早く帰りたい。それじゃあこの問題わかる人。私。いいな、当たるなんて。頑張って。いや、これ暗算でできないんだけど。ね、ちょっと助けてよ。しょうがない。狙いを定めて投げないとね。筆入れに投げて。あら、何かしら。一体誰の仕業なの？まあ、拾わないと。よし、ヒット。今行くわよ。よし、入れ替われ。先生まだ拾ってる。よし、見た目を変えないとね。あと髪飾りも。これでよし。あとは態度をでかくして。ふう、最後の一本。ほら、さっさと解きなさい。はい、わかりました。10の位が2なので横の線を2本、1の位は1だから1本。次は縦に3本の線、それから1の位が2だから2本の線。最後は曲線を描くの。こうしたら次は点、交差してる場所の点の数を数えるよ。ここは6つ、真ん中は7つ、最後は2つ。あとはそれを並べるだけ。答えは672。できた。簡単でしょ。どれどれ、あなたこれ解いたの？素晴らしい、ブラボー。え、このゲーム楽しい。あ、いや、それは結構です。テストだ。聞いてないよね。病気のふりする。では始め。どうしよう。あ、思いついた。すみません、トイレ行っても？もちろん、行きなさい。どうも。ちくしょう。俺も、いや。かわいい私。それじゃあ、計画スタート。ここに口紅をね。こっちもちょちょいと。よし、額にも。私可愛すぎ。じゃ、なじませるよ。この色好きだな。よしと。あとはバンダナをお湯に浸して、頭に当てる。
うん、暑くなってきた。こんなもんかな。ああ、先生、気分が。だから元気がなくなって。あの、ここです。もう死ぬ。何してるんだ、お？お、暑いな。休まないと。じゃね。なんだよ、ずるいな。でも賢いかも。先生、咳が出て。うわ、これがこう。さあみんな、この新しいフェイスパウダー良くない？一日持つの。一緒に自撮り撮ろう。全然効いてない。コーラ、エシー、シェリル、二人とも離れて座りなさい。やだ、行かないで。シェリル、バイバイ。近いのに遠い。そうよ、ここは教室だからね。ねえねえ、何、どうしたの？スマホで話さない？そうしよう、私のスマホは。そこまで、バカにしてるの？スマホは禁止。あなたも二人とも没収。授業が終わるまで預かるからね。二人とも集中して。これはどうかな、小さく丸くして。シェリル、はい。あー、遠くに落ちちゃった。見られたかな。大丈夫、本を読んでるみたい。危なかった。違う方法を試してみよう。このプラスチックのコップをひっくり返して底を切ったら風船を使うの。風船の端っこを切ったらコップにかぶせて、よし、手作りメッセンジャーの出来上がり。手紙を入れたら風船を引っ張って発射。わお、私に。開けてみよう。元気だって、嬉しい。やった、大成功。あ、帰ってきた。どれどれ、校長室に行きなさい。私だって作れるわ。抜き足、差し足。ふう、後ろに人はいない。ああ、エヴァって可愛くて優しい。これは隠して勇気を出すぞ。プレゼントのマフィン気に入ってくれるかな。うわ、エヴァが来た。すぐそこに、すぐに逃げろ。影に隠れるんだ。よし、ロッカーのそば。スマホを見てる。で、うわうわ、なんで、ジェイクだ。やあ、エヴァ、これを君に。私に？とっても美味しそう。このイチゴのもらうわ。美味しい。一つ食べる？くそ、なんでだ。先を越された。よし、今度こそ。このチューリップならどうだ。ねえ、エヴァ。え、何？何か私に用？うー、いや、その、なんでもないんだ。じゃあいいけど。このバラいい匂い。あ、エヴァがノート持ってない。チャンスだ。はい、どうぞ、使って。僕のにしなよ。紫好きでしょ。もう、またジェイクに取られる。ほら、3冊とも使っていいよ。あれ、そのノート楽しいのついてる。ああ、なんでだ。スパンコールとビーズをいろんな色で用意。チップスの缶から蓋を取って、端の全部に糊をつける。それをノートの表紙に押さえて、これでよし、楽しいキラキラノートの出来上がり。これ手作りなの？それからチューリップも君に。はあ、すっきり。サイズを測ろう。ジェニファー？うん、お腹すいた。テレビつけていい？何してるの？ダイエット中なのに。いい匂い。じゃなくて、あっち行って。もう。ん？このクマ？めちゃくちゃ大きい。いいこと考えた。頭を切ったらお菓子を入れるの。こうやって隠せばジェニファーにバレることなく食べられる。お菓子捨ててくれてありがとう。気にしないで。ウィンディ、今の音何？何してるの？クマさんを抱きしめてるだけだよ。
確かに可愛い。危なかった。うえ。うん。うそ。わあ、その靴。うん。ああ、ミンディ。靴可愛いね。どこで買ったの？助けてあげる。あ、そうだ。私の靴どう思う？わあ、かわいいね。うらやましい。トップスと似合うでしょ？やっほー。この色も素敵。どうしたの？その靴何？地味じゃない？ほんと恥ずかしい。私は絶対履かない。ねえ。いいじゃん。何でも合う靴なのに。今の何？何か踏んじゃった？鉛筆ね。これは、もしかしたら使えるかも。よし。色鉛筆を使って靴のアップグレード。色鉛筆に接着剤をつけるの。片側にこうやってね。できたらヒールにつける。他の色鉛筆も同じように。ヒールを全部カバーするのがポイント。少しずつ色鉛筆を長くするの。これが最後かな。わあ、カラフル。あとは色を変えるだけ。もう片方の靴もね。靴は自分でデザインできるもの。早く履きたい。よし。あとで一緒に買い物行かない？その靴どう思う？いいでしょ？口閉じてハエが入っちゃうよ。わお。今日は新入生を紹介します。マディソンちゃんです。こんにちは。空いてる席に座って。ここには座らないで。どこがいいかしら。エマの隣ね。わかりました。もうダメって言ったのに。お隣さん、マディソンです。仲良くしてね。何この子。手離してよ。すっごく楽しみ。友達いっぱい作るんだ。学校のこといっぱいいろいろ教えてね。好きな食べ物はどこ出身なの。クラス終わってよかった。ペットとかいるの。私は猫がいてね。ミトンって名前なのよ。これ君に買ったんだ。はあ、ありがとう。レオ、じゃまた後でね。エマ探してたのよ。何考えてんのよ。エマ待ってよ。いない。ふう、ここにしばらく隠れとこ。うん、どこ行ったかな。絶対この辺にいるはずなんだけど。いい隠れ場所は。ああ、すっごい静か。待って。やっほー親友、なんでここにいるの。逃げられない。どこまでもついてくる。放っておいてくれない。待てよ、いいこと思いついたわ。必要なのはイヤホンだけ。ワイヤーを袖に通して耳に入れるだけ。髪の毛と手で隠せるはず。これでバレずに音楽が聴けるわ。やっほーエマ、今日のランチはどうするの。これで完璧。テスト緊張する。本当余裕でしょう。何から始めればいいのよ。見てない、今がチャンスよ。計算機よろしくね。カンニングしてるのかしら。マディソン見えるわよ。ごめんなさい。どうやったら解けるのよ。こんな感じかな。違う、絶対に違う。経路はどうかな。嘘、もう終わったの。紙に書いてあるのは落書き。ゲイト、それ何よ。教えてあげる。見てて。式はこれね。まずはこうやって囲むの。これで蝶々に大変身。次に端っこをかけて触角の近くに書くの。両方ともね。下の数字もかけたら
触覚の数字も引いて、上はこれ、そして下はこれ。はい、どうぞ。簡単、しかも可愛い。終わり、やったー、提出しましょう。次のチャレンジをする準備はできた？サボテン、絶対に負けない。私もスタート。これは簡単なはず。エネルギーを蓄えなきゃ。ストレスも発散して、いけ、あと少し、完成。ほら見て、すごくない？それは何？見ててね。紙の上にスポンジを滑らせて、小さいスポンジも使うと便利かも。あとは花、最後にディテールを追加して、終わったら飾ろうかな。どう？どっちも緑色だけど、どう考えても私の勝ち。勝負にすらならない。わお、サボテンのピニャータだ。中にお菓子が入ってるのかな。よし、この目隠しをつけていくよ。すごい、見て。なんか言った？どこに行ったの？もしもし？しょうがないな。何が起こったの？はあ、お菓子がたくさん。仕事の時間だ。あっちもユニコーンケースだ。どっちがいいかしらね。僕だろ、いろいろパレットだってあるぞ。どうだ、羨ましいか？こっちだってカラフルよ。いつでもメイク直しができる。ウルヴァリンみたいなクレヨンもある。それが何か？新品の口紅だから。なんだ、シャーペン2本。それで勝ったと思わないで。あと筆もたくさん。じゃあこれはどう？そうよ、メイクブラシがこんだけ。くそ、それならそっちの勝ちだ。待てよ、まだ終わらないぞ。考えが浮かんだ。まずはフェルトを1枚、そこに定規とチョークで点線を引いていく。それを2列にしたらもう2列、その点線通りに切り込んだら鉛筆とブラシの出番。これを穴に通すんだ。それをぐるぐる巻きにする。よし、巻き切った。ここに糊、ループ付きのリボンをそこに貼ったら完成。完璧だ。じゃあこれ見たらどうかな。何よそれ、なんで？一体何をしてるの？まあ張り合ってるの。じゃあ勝者を発表。こっち。やったぞ、夢にまで見た勝利。そんなのあり？楽しい絵だな。額縁に入れたいくらいだ。でもまだまだ、何かないかな。はいはい。なんて言った？スーザン、そんなことしたの？わからない。ちょっと何するんだよ、僕の髪。ごめんね。はっ、もうダメだ。わかった、ちょっと見てて。こんな時には逆にこれを使っちゃおう。僕もいい。もちろんいろんなサイズがあるよ。わお、よし、何個入るかな。好きなだけ。それなんでも使えるよ。丸いものならね。
これで十分かな。デザインがかっこいい。ハイタッチ芸術家に。この森には木が多すぎる。わあ、今何時？嘘。どれどれ、みんな準備はできた？全然ダメね。始めるわよ。このコンパスを使って黒板のような円を描くの。ほーら、取りに来て、早く。はあ、めんどくさいな。はあ、一本ずつね。うん、もうなくなっちゃった。え、なに？昼寝に戻っちゃったみたい。どうすればいいの？本当に最悪、解決策を考えなきゃ。どうすれば円が描けるかな。定規はあるんだけど。これどうやって使うんだろう。全然できない。円なんて本当に描けるの？何やってるんだろう。ジェイク、使い方分かってないみたい。もうイライラする。使いづらい。はあ、最悪。あの子も分かってないわね。そうだ、聞いて。こうすれば OK、 完成。私はこの定規を使ってどうにか書いてみよう。例えばこう。ダメみたい。もはや定規を使わない。もう無理。定規くん、助けてよ。あ、そうだ。一定間隔で丸をつけるの。最後までね。 OK、 次に丸の部分に穴を開けたらできた。試してみよう。定規を紙の上に乗せたら、真ん中の穴に鉛筆を入れて、あとはこうするだけ。腕が引っかからないように気をつけてね。完成。うまくいった。あら、完璧な円ね。今さらコンパス。はあ、わいい。マット気に入るかな。あれ、歪んだ。直さなきゃ。って消しゴムがない。まあでも一つくらいあるでしょ。一つもないとかある？待てよ。ねえジーナ、消しゴム貸してくれないかい？いいよ。はい、どうぞ。おっと。あ、その。ありがとう、助かる。借りるよ。マットが持ってた。会いに行こう。驚くぞ。ふう、こんな遠くに住んでるの？シャワーの手間は省ける。上着持ってきてない。会うのが待ち遠しい。ってあれ、今日は可愛いね。信じらんない。しかも私の消しゴム。最悪、マットのバカ、ひどすぎる。二度と消しゴム貸さない。どうすればいいの？ジーナ、あれ、いつからいたの？鉛筆削り。何が？そうか、わかった、ありがとう。もっと早く思いついてればよかった。鉛筆削りをひっくり返して、下をグルーでいっぱいにする。上までたっぷりと。乾くのを待って。これでよし。グルーが消しゴム代わりに。うまくいった。それじゃ、絵の続き。あれ、手伝っといたよ。これもあげる。わあ、かわいい。ごめんね。好きな人にぴったりなこと考えちゃった。喜んでもらえるかな。よし、デイビッド、ハロー。ナイス。何かな。僕のことが好きだって。やった。どれどれ。ああ、私の本が。ごめん、ヒローの手伝うね。なんて柔らかい。わお。あ、本。そうだった。ありがとう。恋しちゃったかも。待って、もう一回だけ見てみよう。
やっぱり素敵。はあ、そうよ、初めて会った時の思いっていい感じ。ナイス。わあ、覚えてる。優しいのね。大好きだよ。みんな聞いて、今日はテストよ。カンニングは禁止、見張ってるからね。はい、スタート。大丈夫、ペンを取り出そう。あれ、ペンケースが開かない。ちょっと開いてよ。どうすればいいの。ジェニファーに頼んでみようねえ。うん、ペン貸してくれない、お願い。ダメ、一本しかない。叫ばなくても。ミンディ、静かにして。ごめんなさい。どうすればいい。夢に向かって頑張ってたのに、テストでつまずくなんて。私は落ちこぼれ。今日も買い物楽しかった。あら、ホームレス？小銭ない？お願い。はあ、どれどれ、これでいい？ありがとう、本当に助かる。いい人ね。絶対にダメ、何が何でも受からなきゃ。待って、このペーパークリップ使えないかな。テーブルの上に置いたら、グルーガンを使うの。クリップの中を埋めてね。グリッター入りがおすすめ。できた。あとは乾かすだけ。ジッパーにクリップをつけたら、やった、開いた。うん、これでよし。トイレットペーパーの芯を使ったクラフトに興味ありますか。ボールの中に海苔を入れて、別のボールにはポンポンを入れましょう。ここからがお楽しみ。ポンポンを芯に押し付けたら完成です。いい感じ、鉛筆立てにちょうどいい。学校に行く準備はできた？今から用意する。この本は必要。ナイスチョイス。これも了解。うわ、やめて、エヴァ何をしてるんだ。ただの冗談だよ、面白いでしょ。よし、これで全部かな。行くよ。うん、うわ、破けてる。パパ、どうすればいい？うん、これは難しいな。でもいいこと考えた。教室に行かなきゃ。もう、自分で持ち運べるのに。おい、すごく恥ずかしい。はあ、知らないふりしよう。お友達はどこだい？会ってみたいな。ダメ、入れないよ。ここ女子トイレ。おお、そうか、危なかった。ここで待ってるね。いなくなった？今のうち。やっと自由だ。でも見張ってなきゃ。うん、大丈夫そう。中に入ろう、科学大好き。はあ、嘘でしょ。楽しいな、若かった頃の自分を思い出す。勉強してるか？ちゃんとしてるよ。答えられてる？大丈夫だってば。頑張れよ。もうやめて。なんでこんなことになったんだろう。ストレスがたまる。ポップイットがあるだけでもよかった。待って、いいこと考えた。ポップイットの端っこに糊をつけるの。こうやって時間をかけてね。次はファスナーを使うよ。糊にくっつけたら、ポップイットはもう一つ使う。真ん中に糊を乗せて、蝶々をくっつけるの。パパ、新しいリュック見る？わお、すごいな、カラフルだ。教科書を入れよう。前のリュックよりいい。学校楽しんできて。ありがとう、また後でね。おはよう、これ見て。そのリュックいいね。それに楽しい。世界一のリュックでしょ。第2回戦。は
ハート大好き。ぴったりなモデルがあるわ。ワン、ツー、スリー、じゃじゃん。かっこいい。彼にそこなの。え、デビッド？かぶった？き、気まずい。喧嘩しないで。ほら、二人とも落ち着いて。もしもし。もう、しょうがないわね。ポン！イケメンじゃなくなったでしょ？ごめんなさいね。彼は私のものよ。あれ、こんな顔だったっけ。なんで好きだったんだろう。わあ、なんか思ってたのと違う。これはさすがに。さて、アンニ、あれデイビッドじゃない。メイク崩れてない。どこ。今のうち。どこにいるのよ。どこ。マーカーが消えた。マーディソン、盗んだの。意地悪はダメ。お仕置きよ。あれ、固まっちゃった。これは私の、返してもらうわ。ハートだよね。完璧なハートを描くためには四角を描いて定規で横線を描きます。次に曲がった線を描いて色をつけていきましょう。ハートの輪郭を黒でなぞるのがポイント。こっち側もね。白色を使えば光沢も出ますよ。できた。しかも 3D。 溶けろ。何も書けなかった。アンニー、素晴らしいハートね。本当に。さっきはごめんね。くれるの？ありがとう。私にはデイビッドがいるから。このハートをチョークで塗る。あー、お腹すいた。ピザにしよう。ピザ大好き。あ、ピザシャツに落としたよ。一体なんで泣いているんだい。シャツにこぼした。お気に入り。なんてことだ。よしよし、落ち着いて。何かできるはずだ。何か。お、チョークだ。これは使えるぞ。シミのついたシャツにはチョーク。ピザソースの上を白いチョークでこする。よし、全体にチョークがついた。これを洗濯機に入れる。ほら、どうだ。シャツが真っ白だぞ。ほら、着なさい。やった、ありがとうパパ。と、待った待った、食べる前にだ。ほら、これなら落としても汚れない。おいしい。たまにはパパも役に立つだろう。ああ、もう月曜日だなんて信じられない。そうだね、ここ、とっても寒い。ああ、そうかもね。今日はテストとかないといいけど。そうだね、どっちにしても勉強してないし。よし、授業を始めるぞ。早速テストだ。そうでしょうね。そっちは。これのこと。どうやったか知りたい？まずネイルをする。全部くっついたら同じ大きさの紙を貼る。簡単でしょ。答えは全部書いてある。いいね。そっちは。すぐそこにあるよ。え、僕のジュースさ。じゃーん、ほらね。賢いだろ。作り方も簡単。逆さまにしたら答えを書いていく。
いたら元に戻して。すごいんだけど。当たり前さ、準備はいいかい？ええ、もちろん。生まれる前から整ってるよ。すごいこと言うね。逆さにする時だな。よし、今が良さそうね。やっほー、答えちゃん。ちょっと待って、時間切れ。みんな、よくやった。結果は、私はやった。やったね。イエーイ。ああ、いい昼寝だった。それでは馬を描きましょう。上手に仕上げてくださいね。あなた自身のバージョンを作ってほしい。わかりました。ペンを使おうかな。どれにしようかな。よし。うわ、どうしようかな。あれ良さそう、使いたいな。待って。え、何のことかな。私のペンはどこに行ったの。ここにあったのに。ペン泥棒、ペン返してよ。何？聞こえない、声小さいよ。ちょっと待って。綿棒でいいこと思いついたわ。仕事に取り掛かる時間だ。ハサミが必要だね。綿棒の上部をカットする。ティッシュを同じ長さにするね。これを綿棒に巻きつける。しっかり締めておくよ。テープで固定したら、これで OK だね。まだやることがあるからね。次は青い画用紙で包むよ。もう一本テープが必要。綿棒を一周するよ。完璧、出来上がり。もっと綿棒を使って同じことをするよ。いろんな色の紙を使ってね。次に綿棒を絵の具に浸す。画用紙と絵の具は同じ色にね。コットンに染み込ませるよ。自作のペンの出来上がり。見たか、レオメ。まずは青ペンから。お、鉛筆あるの忘れてた。わお、我ながら最高だ。僕は天性のアーティストなんだな。幸運を祈ってね。まずは円を2つ描くよ。じゃあ色を変えよう。次は色を塗るよ。時間がないぞ、あと5分だ。急がなきゃ、仕上げるぞ。はい。さあ行くぞ、プレッシャーに弱いんだ。時間だ、完成品を見せてください。どうぞ、気に入ってもらえると嬉しいです。いいじゃないか。出だしは良かったんですけど、大丈夫ですよね。おお、なんという作品だ。まあ努力は認めます。うわー、すごい、さすがだね。もう少しで傑作が完成する。美術館に飾られるかな。待って、これジャスティンの。僕のより全然上手。目を細めればよく見えるかな。はあ、全然ダメだ。すぐ戻るね。削りカスをゴミ箱に入れてくる。僕も上手に描けたらいいのに。そうだ、思いついた。サランラップを使うんだ。絵の上に置いたら上から描く。線をなぞるよ。簡単、僕って天才。まさに芸術家って感じでしょ。真似じゃなくてインスピレーションだよ。サランラップを取ったら紙の上に乗せて綿棒でインクを移すんだ。じゃじゃーん、やった。ジャスティン見て。嘘、僕のにそっくり。すごいな、僕たち考え方が似てるね。これこそが才能。イエーイ、だから僕たち友達なんだ。リュック、おいで、ついてきて。全部落としちゃうなんて信じらんない。はあ、すごい、なんでリュックが浮かんでんの。よくやったわね、しっかりついてきたじゃない。おやつを食べよ。この味好きじゃないな。いった、ひどいわ。このリンゴなら食欲を満たしてくれるかな。え、ボソボソしてる。いた、またなの。私ここに座ってるのよ。喉が渇いた。最悪、全部飲んじゃってた。今度はゴミをキャッチしたよ。わあ、君のリュッククールだね。僕のよりずっといいよ。持ってていい？リュックと一緒に自撮りしようよ。いいよ、撮ろう。わあ、
生徒が素晴らしいリュックを持っているぞ。私も自撮り写真に入れてもらおう。学校にぴったりのリュックだね。素晴らしい。信じられない。そうだ、このペットボトルを見ていいアイデアが浮かんだわ。工作のスキルを駆使して作るのよ。このファスナーとさっきのペットボトル、ボトルにこんな風に巻くの。ファスナーを開けてボトルを切るのよ。じゃーん、水のボトルで小さなケースができた。銀色に塗って炎をつけるの。ロケットよ、開けて中に紙を入れてしっかりさせようね。ペンと鉛筆を全部入れて、おやつもね、チョコバーがいいかな。ファスナーを閉めたら完成。打ち上げロケットをみんなに見せるのよ。私のリュックの方がかっこいい。それにもちろんおやつもいつでも食べられるよ。打ち上げロケットが思った通りの役割を果たしてくれるわ。それにこの、うわあ、僕行くね。ねえ、リュック見せてくれる？ロケットの炎なの？うわあ。え、おやつをくれるの？やったー。こんな風に注目されたいわけじゃなかったのよ。もう嫌よ。やめてよ、もうたくさん。さよなら。何今の。またね、学校。すごい、どこに行ったんだ、宇宙？わあ、今まで見た中で最高のリュックだ。私のリュックだってできるかもよ。リュック、宇宙に発射させて。静かで平穏な場所ね、素敵だわ。ああ、そこまで必要ある？何も持ってないよ、絶対だって。嘘はおよしなさい。くっそ、しっかりバレたか。これでテストも落第だ。はい、行って。はあ、今日は災難で始まったか。でも一箇所だけ探してないんだよね。ざまみろ。ああ、私の可愛い子、大きくなって。キュッ。生徒もこの子みたいだったらいいのに。当ててください、ほら。わかった、答えわかった、先生。あなたはどう、ブライアン？可愛い子、おいでなさい。なんでやねん。いつもブライアンばっかり。はいはい、ママ、来ましたよ、っと。この問題分かったっけな。 3×2 は6だろ。ってことは答えは多分 5？ 合ってるよな。ああ、合ってませんよ。ほんと？ 1 を付け足して。ああ、そうか、こうだ。まあ、私の可愛い天才ちゃん。私のテストサインくださる？まあ嬉しい。むちゅーっと、やば、キスしちゃった。こういう立場も悪くないな。あなたを今日からこの学校の王様にします。やったじゃん、ママが学校教師だといろいろ得するな。はい、キョロキョロしない。ああ、勉強していてよかったけど、その後なんでゲームで徹夜したんだ。ああ、緊張する。ねえ、手伝ってくれよ。いいわ。1問目は50分の2。2問目は65。小声が聞こえるな。あいつらカンニングか。しっ。私を出し抜けると思って。別の方法を考えないと。これなら声に出さなくていいわ。あ、やば。二人ともちゃんとやらないと落第だぞ。うん、大失敗。ちょっと待った、わかりやすい解決策があるじゃない。ねえ、私の手見て。置く場所で文字を表すわよ。なるほど。よし、一問目は A、 二問目は。一体何をやってるんだ。いや、気分がグルーミーになっちゃって。
そうか。ファンクは私も好きだぞ。任務完了。ノートの内容びっしりだわ。うん、ブルーベリーだ。ブライアン、そのお菓子はなんだね。しまいなさい。つ、盛り上がってたのに。きったな。は？別にいいだろうがよ。使ってるカバンは一緒なのにね。じゃあね。ロッカーに立ち寄ろうかしら。誰も見てないわよね。一つだけ取り出せば。ああ、どうしよう。ベティ、なんでもないわよ。ジロジロ見ないでね。ああ、ベティ、君もゴミの整理苦手なんだな。これあるだろ、便利に使っちゃいなよ。磁石が魔法のように役に立つ。これでいろんなものを入れられるぞ。簡単に片付くんだ。ありがとう、ブライアン。行きましょう。はあ、マシになった。採点を続けましょう。これは100点ね。これは赤点よ。何も分かっていない子が多すぎるわ。仕事が山積み。ああ、もうこんな時間なの？急いでさっさと終わらせないと。あと少し。ああ、なんてこと。ひどい夢だったわ。ああ、おでこにインクがついちゃった。はあ、インクをきれいに落とさないと。消しゴムで消えるといいけど。そうだわ。この指輪でいいことができるわ。指輪に少しだけホットグルーをつけて、その上に消しゴムをのせるの。そしてここに文字を書くのよ。もちろん F ね。できた。両手に一つずつ A と F を書いたわ。うまくできた。採点を再開しましょう。テストを1枚取って答えをチェックして、これは A を押しましょう。こっちは F、 こっちは A ね。これはしっかりチェックしましょう。優秀ね。 A よ。これで終わり。あー、すごく早く片付いたわ。こんなに時短になるなんて。さあ家に帰ろう。やった、授業に間に合ったね。君たち2人、静かにしなさい。テストを始めるよ。テストね。準備してよかったね。いいね。私もカンニングペーパー持ってるの。絶対いい点が取れるよ。君たち何を笑ってるんだ。怪しいな。カンニングしていないか確認しよう。はっ、やっぱりカンニングペーパーを持っているな。警報、絶対に禁止だからな。君、カンニングして見つからないと思ったのか。分厚いカンニングペーパーを堂々と。本気でバレないと思ったのか。残念でした。そして君、君も調べるぞ。タンブラーに入っているのはアイスコーヒー。あ、待てよ、そこに隠しているのは何だ。曲調の文字、すごいじゃないか。でもカンニングには変わりないよ。見逃せないね。そんな、赤点は困るわ。そうだ、いいことを思いついた。指の間にもカンニングペーパーを隠してたんだった。私はどうしよう。あれ、なんか靴にくっついてる。うわ、ダメだ。あ、そうだわ、カンニングペーパーを靴の底に貼るのよ。できた。しっかりきれいについたわ。これでバッチリカンニングできる。一体何をしているんだ。いえ、なんでもないです。私ちょっと暑がるで。彼女はヨガをしているだけです。なるほど、わかったよ。それならよし、続けて。これで私たちいい点が取れるね。ユニコーン、かわいいな。あ、色を塗ろう。ペンがどこかにあるはず。ん、これはインクが漏れちゃってる。これじゃ色が塗れない。ママ、どうしたの。ペンが。あらあら、大丈夫よ。ママに任せて。きれいにしましょう。まずは手、カバンもね。
全然落ちない。新しいカバンを買いましょう。意外と高い。でも大丈夫。いくらあるかな。やっぱり私どうすればいいの。そう悲しまないで。いいこと考えた。うまくいきそうな予感。インクのシミを隠すには色のついたフェルトを使うのをユニコーンの形に切ってね。一つ一つに糊をつけたらカバンに貼る。すべてのパーツを使ってユニコーンを作ったらインクのシミが隠れちゃう。目も忘れないでね。長いまつげが特徴よ。魔法みたいじゃない。どう、大丈夫。手は綺麗になった。はい、ママの手作りよ。わあ、ユニコーンのカバン、ママありがとう。気に入ってもらえて嬉しいわ。かわいいね。ほら入って。物が多すぎるみたい。しまってよ、あと少し。やっといた。眠たい。ロッカーが開いてる。変なの。シェリル大丈夫。起きて。学校に行きたくない。どうすればいいかな。紙袋使えるかも。それに磁石。よし、磁石で紙袋をロッカーにくっつけたら反対側にも同じように。 OK。 あとはシェリルの私物を入れるだけ。整理整頓にぴったり。本当に物が多い。でも大丈夫。シェリルの役に立ったかな。シェリル。天使。あ、ルナか。片付けておいたよ。本当だ。すっきりした。ありがとう。大好き。どういたしまして。でもそろそろ話してくれる。もちろん。教科書を出さなきゃ。気にしないで。よく寝た。歯磨き粉はどこかな。あ、ここだ。あれ、何か入ってる。なんだろう。チューブの下を切り落とし、中身を出します。たっぷり入ってますね。でも他に何かが。綺麗にしてみましょう。ぎゅーっと拭いてあげて。おや、かわいい。いや、ワンちゃん。歯磨き粉のキャップを取ってワンちゃんをはめると、口から歯磨き粉が出てきます。わお、楽しい。手前が来た。お金ちょうだい。はい、待ってたわ。さあ、お楽しみ。行くよ。お腹すいた。いい匂い。ありがとう。ソースも忘れずに。超楽しみ。おいしそう。え、美味しそうでしょ。すごいね。私もつけよう。さ、どうなるかな。よし。おいしい。いけ、何やってんの。入らないんだけど。入れ。どういうこと。頑張ったね。一体どうすれば。お、そうだ、わかった。チューブなら。うわ、ハンバーガーが食べらんないじゃん。大丈夫、もう一つ頼んでたから。ほら。わあ、ありがとう。止まった。これでしょ。ソースの底に爪楊枝で穴を開けるの。それ持ってて。よし、あとは上からビュー。ソースをかけられるってわけ。わあ、簡単だったな。おいしい、ありがとう。
めんど。あ、どうも。ボンジュール。これをお書きになって。どうぞ。自己表現です。オッケー。楽勝でしょ。んじゃ、書くぞっと。口が変です。まだ途中？いいえ、やり直し。横からうるさいな。ここだけ消して。もう一度。よし、いい感じ。ギャラリーに飾れる。近いって。微妙です。うわーったって、何が自己表現じゃ。次こそはあった。それっぽくない？今度は何？もう一度。もう何度目だっての？消しゴムがもう使えない。あ、そうだ。え、何？何かあったはず。これは掃除用ね。くすぐり用とも。消えろ！こんなの持ってたっけ？ラチが開かない。よし、今度こそ。もう新しい手法？もう初めて見ますわ。よし、書き直し。これでどうよ。よーく拝見します。ご自由に。まあ、なるほど、なるほど。象はいかほど。ふむふむ。なんか緊張する。それでは採点します。難しいですわ。めったにあげませんけれど A プラス。素晴らしい。はーい、観客のみんな握手。冗談でしょ。お料理対決へようこそ。今回は2名のシェフ。美味しい食事を作ってね。これがお題。わお、ファンシー。材料は目の前に用意してあります。おいしそう。対決なんでしょ。こんな包丁でやれって無理無理。そうよ、これよこれ。うわー、とんがってんな。すみません。ニャハハハハハ。覚悟しろ、イチゴ。あ、私はてっきり。はあ、こっちも始めよう。何この卵、毛が生えてるって。キウイフルーツね。おっと、歯が逆だ。よし、切れた。綺麗に輪切りって何？うわあ！何あれ、やばい。あ、パイナップル、あれ使おう。それは私んだ。でもそれがないと。そうだ、違う、辛すぎ。これが使えない。クッキーごとこれにしよう。フルーツに押し込んだら可愛く切り抜ける。これをお皿に積み上げてフルーツタワー。お次はこの串、長さもぴったり。グッジョブ。これを並べて。何それで終わり？残り時間あとちょっと。いちいちうるさいな。できました。はい、タイムアップ。頑張りました。私のはフルーツプレート。今回も素晴らしい。これはフルーツの串刺し。これはいい。では勝者は、お願い、君だ。やった。ざけんなこいつ。イエーイ。お絵かき楽しい。その調子よ。このマニキュア素敵。これいいや。痛い。でもいいのよ。鉛筆おいしい。ちょっと気をつけてって。バイバイ。やめなさい。いい加減に。ごめんなさい。
いいのよ。これきれい。おいしそう。一口だけでも。あ、さっきなんて言った？意地悪。意地悪でもやめて。素早くかじる。こら、またやった。ダメよ、聞いてるの？マニキュア濡らせて。もう怒った。だから何？これなんだ、落ちちゃうの？いいね、もっと良くするの。器に水を入れて、そこにマニキュアを上からこうやって垂らす。色を変えてクリエイティブに。準備ができたら鉛筆を器に沈める。周りにマニキュアが絡むように。それを水から出したらマーブル模様。はい、どうぞ。わあ、これ綺麗。使ってもいい？これがいい。ありがとう、ママ。ああ、いいのよ。これいい感じ。まさかまた。ダメよ。おっと、忘れてた。いい子ね。使い終わった。お、こっちもいいな。ほんと、かわいいわ。いや、マジ信じらんない。ちょっと、充電切れた。え？電話、なんとかして。いや、任せて。炭酸を、スイカに注ぐ。これで十分。これ忘れてない？そうだ、さすが。泡が出てきた。これでいいね。あとはこれ。充電器、よし。スマホはどこ？はい、どうぞ。超差し込むよ。さあ、これはうまくいくでしょうか？コメント欄で教えてください。やった、シャボン玉。風に吹かれるシャボン玉最高。割るのも楽しいよね。もっと作っちゃおう。そうなんだ、シャボン玉機は手作りだよ。作るのは意外と簡単。蛍光ペンを使ったんだ。インクと先の部分を取り外してから針金を用意しよう。針金を曲げたらホットグルーを垂らして容器に入れてね。最後にシャボン玉液を投入しよう。いざ実践。じゃーん、大成功。試験日って好きだわ。生徒たちは準備できてるといいけど。やばいやばいやばい、一個もわかんない。先生、先生、質問助けてください。黒板を確認してもらえるかしら、ジュリー。質問タイムはおしまい。試験がすぐ始まるわ。あ、ですよね。通常授業のリハしてただけです。あら、そう。好きにしなさい。おはよう。試験受けに来たよ。あ、だるい。試験のためにここにいるとか信じらんない。ジュリーはうまくやってるみたいだね。少し机をそばまで寄せちゃおうかな。先生、先生、机近づけてくるんですけど。さて、試験の時間ね。開始。よし、自分できるよ。質問に答えるだけだもんね。始める前にストレッチでもするか。カンニングペーパー持ってきといてよかった。何してるのかしら。やっぱりカンニング用紙ね。よこしなさい。さあ、試験に戻りなさい。まあ、計画は他にもあるしね。そうはさせないわよ、没収。うそ、先生ったら忍者ばりじゃん。まあ、でも大丈夫。さて、どうしようかな。さて、筆箱を開けてと。ここに最後のカンニングペーパーがあるんだ。あら、何隠してるの？まあ、別のカンニングペーパー？渡しなさい。はい、筆記用具だけ返すわ。ペン。これでどうにかできないかな。これならいけるんじゃない。はじめにろうそくの炎で刃を温めるよ。よし、温まってね。この刃をペンに使うんだ。がっつり投入。爪楊枝と輪ゴムも必要だよ。輪ゴムを爪楊枝に巻きつけていくんだ。よし、そしたらカンニングペーパーを切れ目に入れてと。楊枝を使って巻き上げるんだ。最後にペンを元に戻す。完璧。これ作ったら便利だね。いや、そうだ、試験取り掛からないと。やったわ、時計のバランスが完璧に取れた。みんな、おしまい、試験終了よ。鉛筆置いてちょうだい。ああ、試験日大好き。よかった、思った通り楽勝だったよ。
もう終わりなの？何もできなかった。やあ、元気？よこ座るね。もうローションがチューブから出てこない。ちょっとイライラするな。めっちゃ強く押してみよう。はいや、あー、何してくれてんの？しまった、ペンケースにローションがついちゃったじゃん。もうケース使えないんじゃない？いい、大丈夫、直してあげるから。マジすぐ戻るね。置いてくなんて信じらんない、ローションまみれ、最悪。よし、どうにかしないと。まずは芯と接着剤を用意したよ。これで十分かな。そしたら紙を貼り付けて。よし、いいね、ハサミで端に切れ目を入れるよ。あともう数個。よし、そしたら再び接着剤を投入。端を中に折り込んで接着剤で固定するよ。かわいそうなペンケース全部拭き取れるかな。ん、何してんだろう。ああ、綺麗にしようってことかな。作業に戻るか。まだジュリーはショックを受けてるみたいだし。よし、全部固定できたね。お次はペンで装飾だよ。黄色使うね。うわ、今のところいい感じ。掃除機で綺麗にできるかな。あ、ちょっと離してよ、アホ掃除機。もう制御できない、やめて、今すぐ返してよ、私のなんだから。うわ、ジュリーはだいぶすごいことになってるね。私は可愛い柑橘系フルーツでも描くか。目立つように外角を描いていこう。うわ、激かわ、柑橘系大好き。可愛いお友達も加えてあげようっと。上の部分に黄色い紙を貼り付けて、いい感じ、もう少し足そう。装飾をさらに増やしていくよ。慎重に描いていかないとね。色も塗っていくよ。この青色綺麗、気に入っちゃった。文字はほぼ完成だよ。お次に段ボール紙を用意。チューブの端に使うんだ。上から紙を貼ってと。さて、ローションの蓋を用意してと。蓋の端に接着剤を塗っていくよ。そしたらケースの上に貼り付けよ。終わったらマジックテープ、向かい合わせになるように貼り付けよ。これで開け閉めができるようになったよ。中にペンを入れたら落ちてこないんだ。うわ、ガチで自分の作品に感動。お願い、ビビハンド、ローションを拭き取って。頑張れるでしょ。ねえジュリー、渡したいものがあるんだけど。わ、だいぶやばいことになってるな。ジュリーってば、しっかり。ねえ見てよ、大事なことなんだから。ほら見て、新しいペンケースだよ。やん、かわいい、超気に入っちゃった。ありがとう。はい、古いのあげるよ。気に入ってもらえること間違いなしだよ。そうか、ありがとう。お分かりいただけるように、この絵画の色は素晴らしいですよね。夏の夜と衝撃の感情を喚起させます。よし、準備は OK、 始めてみよう。心配ないわみんな、私は大丈夫。芸術とは時に危険なものなのよ。さて、自分のキャンバスに向かってちょうだい。質問やアドバイスならいつでも大歓迎よ。さて、自分の芸術を生み出していくか。いいね、この色きてる。私の作品にはさらに色が必要だね。うわ、色、もっと色を、もっと、これも、あれも。よし、そう来なくちゃ。いいね。これこそ授業に必要な情熱だわ。これインク切れみたい、別のを使うか。どこ行った？ちょ、全部独占してんじゃん。どうすりゃいいっての？こっちにも。よし、美しい。アホらしい、ペンがないのに作業できないよ。待てよ、思いついたかも。よし、この色のリボンいいわね。こっそりと近づいて、いただきますと。何か聞こえたような。綿棒がなくなってる、今すぐ使いたいのに。嘘、嘘でしょ。待って、落ち着いて、心配ないわ。よし、予備もあるのよ、もう大丈夫。さて、計画の第一段階は OK、 作業に取り掛かろう。綿棒にティッシュを巻いていくよ、全体的にね。次にマシテープを用意しよう。うわ、このドット柄好き、かわいい。テープは全体に巻きつけよう。いい感じだね。だけど一番大事なのは色、着色料を使っていくね。綿棒を着色料に浸すんだ。紙に少し試し書きしてみよう。これで絵が描ける。せっかくだから虹色で揃えよう。よし、作業再開。シュン、会いたかったよ、不安な作品。色を持ち帰ってきたからね。私ったら芸術の天才。よし、これ傑作かもしれない。さて皆さん、今日の作品を拝見しましょう。これが私の作品です、超お気に入り。私は人間が暗い階段で感じる恐怖を表現しました。なるほど、よく見せてちょうだい。はいはい、ブルーのハイライトとオレンジを使用したのね。あなたのはたくさん線を描いたのね。あら、何これ、どこで手に入れたの？
素晴らしい、気に入ったわ。よく頑張りました。よかったら借りるわね。あ、はい、いいですよ。さてと、書きかけの日記を。あ、やだわ、私ったら。